うん、当然何か他のよからぬことに注力しているのだろうが、それはそれ、我らにとっては千載一遇のチャンスだな。その通りだ。このチャンスは逃せねえ。今から全戦力を集めてメトロポリスへ殴り込みに行く。すなわち作戦名ビッグウェーブだ。名前はどうでもいいさ。作戦の中身はしっかり考えてあるんだろうな。ああ、しっかり考えたぜ。1分くらいな。手薄なエッグマン軍に猛スピードで突撃してノンストップで暴れて一気に制圧するんだ。ソニックがシャドウをとっちめに行ってまだ戻ってねえんだが、このチャンスは逃せねえ。俺たちの気合を見せつけてやろうぜ。面白い。いいと思うぜ大隊長さんよ。エッグマンの野郎に一泡吹かせてやろうじゃねえか。確かに戦力差がある戦いだし、短期決戦で一気に決めるアイデアは悪くないと思う。それにソニックだったら別の世界から来てくれたソニックもいるもんね。きっとうまくいくよ。ファントムルビーを破壊すれば別の世界から来たソニックも元の世界に帰れるはずだからね。多分希望的観測だけど。よし、俺たちの手でエッグマンのアジトをぶっ潰して世界を取り戻すぞ。Yeah!
部隊敵に阻まれて突破できない。司令機隊だ。援軍を頼む。こちら北斎もうダメだ。部隊の 80% が壊滅状態よ。残りとも連絡が取れないわ。ファントムルビーの一発で形勢逆転かよ。頼みの綱は新入りだけか。形勢逆転かよ。頼みの綱は新入りだけか。
りして体勢を整えるんだ。こちら SPO 隊、軌道通路内で交戦中。今のところ持ちこたえられそうだ。あ、いや待て、気をつけろ。仮面の男が現れた。ソニックを倒したやつだ。ビビンな新入り、俺らはシャトルを手に入れるぞ。雑魚の相手にも飽きたな。どこかに骨のあるゴミでも落ちていればいいが。ゴミの方から来たか、それとも運悪く迷い込んだか。戦って死ぬか、逃げてなぶり殺されるか、好きな方を選べ。ヘイ、ピンチの今こそ見せ場だぜ。怖い時こそ前に進むんだ。いいだろう、恐怖を教えてやる。それから痛みだ。もっともすぐに何も感じなくなるがな。
廃山兵の逃げ遅れ風情が、弱者が強者にほふられるのは必然。己の不運と弱さを恨むがいい。雑魚の相手にも飽きたな。どこかに骨のあるゴミでも落ちていればいいが。ゴミの方から来たか、それとも運悪く迷い込んだか。戦って死ぬか、逃げてなぶり殺されるか、好きな方を選べ。ヘイ、ピンチの今こそ見せ場だぜ。怖い時こそ前に進むんだ。いいだろう、恐怖を教えてやる。それから痛みだ。もっともすぐに何も感じなくなるがな。廃山兵の逃げ遅れ風情が、弱者が強者にほふられるのは必然。アステロイド！